CS の導入を経験した私が大切だと思うポイントをいくつか紹介します。まず、学校教育、社会教育関係者などからなる CS 導入推進チームを作り、教育長とも太いパイプを作ることが大切です。特に教育長のリーダーシップがとても重要だと考えています。また、学校、家庭、地域とともに規則を作ると良いでしょう。関わった皆さんに当事者意識が生まれ、前向きに取り組んでいただきました。そして市民ぐるみの大きな事業になりますので、さまざまな組織のトップリーダーの理解と協力が大切です。市長、副市長などここに示した方々を参考に、地域の実態に合わせて人選をすると良いでしょう。また、中学国単位あるいは各校に出向いて管理職、PTA 会長、住民代表などと懇談会を持ち、地域学校共同本部と CS の導入の準備を進めると良いです。そして2つの組織が一体的な取り組みを進めていくようにしたいものです。 CS については常に研修と市民への情報提供が必要です。校長や教職員、地域学校共同本部の関係者、市教委の職員も研修が必要です。そして日頃の取り組みについて広報や頼り、マスコミの協力により多くの市民の理解と周知を図りたいものです。